ついてないけど。これからです。明日くぬり晴れて28度だ。あ、スパッツ。誰かのスパムおにぎり。あ、スパムおにぎり。いいですか。アニーさん、ヤンちゃんさん、みゆきさん、シマーク、ガオカさん。え、ガオカさん。ガオカさんって君か。あ、そう。いるけど。ガオカ、こんなとこにいるのね。あらあら。また今日も引っ張るわけ？三人娘？うん、娘。三者三様。もう接近ないです、娘で。娘で、カオピーさん、ありがとうございます。お姉も入ってくれた。ソガマさんも入ってくれた。今日は皆さん順調にガシガシ入っていただいてます。閉じてみて。で、最初見た人びっくりして、どうしたのみたいな。どうしたのみたいなね。行きますかね。はい。行きますか。はい。はい。はい、皆様こんばんは。こんばんは。シマークインスタライブ始まります。はい。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。どうした？今日も結構新作が入ってきまして、はいはい、ガンガンご紹介をさせていただきたいと思います。うんうん、かなりインパクトありのオープニングです。確かになんかゴリ押し感がすごい、ゴリゴリ、うん、かわいい、うん、なんなのそれはみたいな、はい、ですね、うん、じゃあもっちさんこの売りはまず、ね、このスタートこの感じで来たのはどういう意味、はい、今日入ったあの、うん、ティーラベントのジャケットがかわいいので、はい、こんばんは、着てみました、うん、ご紹介したいなと思って、うん、1巡目はみんなこれ着てます、ね、はい、うん、とそう、あのパッションさん一目惚れで、うん、もうね見たら、はい、入ってきた途端テンション上がるっていう、ね、かわいさ、ね、そう、たった数枚ほどですけどね、あの入ってきたのでこれみんなで着てほしいっていうことで来ていただいてます。三者三様ね、いい感じですよね、うん、3人のキャラそれぞれキャラ違うんですけど、うん、綺麗にキャラを生かしてくれてる上着ですね。と思います。はい。で、じゃあ、あれですか。じゃあ、もっちさん、行きますか。はい。はい。はい。うん。はい。足りない。はい。ですね、まあ、後々また出てくるので、あれなんですけど、はい、こういう、あのドルマンスリーブでちょっとお袖が肘ぐらいの袖の、うんうん、ニットのカーディガンジャケットみたいな感じになっています。ね、なんかおしゃれだよね。こう伸縮はおしゃれですよね、うん、でここにファーがついておりまして、ファーは取り外しができます、うんうん、で丈も長すぎず短すぎずなので、ね、いい感じ、はい、ワンピースでもスカートでもパンツでも何でもいけます、うん、すごい着やすいです、うんうん、さらっと見ていただあくださいっていう感じで何かアピってる感じがしないでもないんですけど、そうですね、一人だけ、そうですね、うん、で履いているスカートが、あやこちらあの、はい、すでにおなじみの前後スリットのスカートなんですけれども、うん、この秋もう一回作っているんですけど、はい、今度はなんとポッケが、はい、カーゴタイプでポッケをつけてます、はいはい、で、あの今回は前回は38、40だったんですけど、はい、今回は36、38、40の3サイズで、はい、黒とボルドーの2色、うん、違いますって、なんだっけ、もう黒にボルドーにキャメル、あ、黒にボルドーにキャメルの3色です。間違えました。色を自分で選んどいて、あなたねなんか混乱しちゃってしすぎ、そうで、こんな感じで、はい、これまだ入ってないんですけど、うん、10月になると思いますが、うん、ちょっとちょうどサンプルが来たので、うんうん、ご紹介、合わせてご紹介します、うん、でついでにその下の方の切り替えが今回なくなりますというのと、ね、
今回ポケットをつけてるので、前回はここにその下、全然下うん、そこ切り替えが入ってたんですけど、はい、今回は切り替えがなくなります、はい、で、ポッケ、うん、で、ポッケありとポッケなしもやってます。ポッケなしもやってます。もう、いろいろ、いろいろありますよね、うん、ね、それでちなみに、うん、こちらのタイトなスカートも同時にやっております。作ります。これはね、ペンシルタイトで思いっきりガツンと裾の方で入ってます。そうなんです、はい、結構これ履くとシュッとした感じのタイトで、うんうん、でカットソー素材、ポンチみたいなの素材で、すごくあの落ち感としなやかさのある素材です。それの二方やりますので、これ本当交互期待でございます、うん、10月です。楽しみです。楽しみです、うん、ね。そんな感じで合わせて、うん、でこのジャケットは本当になんかかなりあったかいんです、うん、着てて思うんですけど、うんうん、風を通しにくくてかなり密な感じになってますので、はい、お車とか乗る方は結構冬ずっと行けてしまうんじゃないかと思うぐらいおすすめです、うん、こちらが38,000円になります、うん、じゃあちょっと次、熊谷さんも宮部さんもこのジャケット着てますので、うんうん、帽子かぶってみたら忘れた。ご紹介を、うん、今回もこちゃんは帽子がちょっとポイントですね、思います。全てにおいて、はい、モッコモードです。私冬中ずっと帽子かぶってんですか、ね、はい、そうですよ。今や店内でもそう営業もかぶっててほしいぐらいです。はい、うん、こんな感じになります。ちょっといい感じですね。バッグ持たないでいいの、はい、あ、バッグ突然振ります。こんな感じで、あー、いいじゃない、かっこいいじゃない。秋冬のお出かけがちょっといい感じだと思います、はいはい、インナーはセーターですかってルミナスさんが、あ、すいません、インナーはですね、去年作ったオリジナルの、うん、スヌードがついた V ネックのニットになります。アクリルウールのタイプで着心地最高、着心地いいですね。すごくサラサラしているので、うん、結構早い時期から着れます。29,000円です、うん、あ、でそれでついでにそれで、うん、15日に上がってくる説明もして、はい、その生地、その編み地で全く一緒で、でこのニットはお求めいただいた方多いと思うんですけど、これと同じ糸で15日にちょっとブログでちらっとご紹介してた、うん、シリーズが入りまして、タートル、後ろが少し開いたタートルとかニットのジャケットやロングタイトスカート、あと V ネックのワンピースが入荷しますので、持ってる方は色が合えば合わせて着られます。色が全く同じ糸で同じ色で、ピンクないんですよね。ピンクはないけど今回はキャメルが入ります。はい、はい、あるので、はい、ちょっとそちらもお楽しみにです、はい、一応スカート丈が、92cm になります。結構ロングになります。両サイドスリットでね、ポッケ付き、この感じに似てますけどね、はい、まあ要するにこの辺をお持ちの方は全部合わせていただけるように今回作ってますので、それもひっくるめて楽しんでいただければと。この初回からちょっと情報量が多すぎて、はい、ちょっと大変ですね、はいはい、じゃあ黙っときます。そんな感じでございます。はい、その次情報量すごい少なくなりますし、うん、そんなことない、突然減る。素材の説明してないし、でもかっこいいよね、このまんまでおしゃれじゃない。ね、いいですよね、うん、おすすめです、うん、とにかく楽しい感じです、ね、はい、うん、ね、大丈夫ですかそれで。はい、はい、そんな感じでお願いします、はいはい、ありがとうございます。高いです、うん、これも本日入荷ですね。あ、どれ、あ、これどれってそれ、うん、これもですけど、はいはい、両方両方、はい、あ、あと中もだ、全部だ、全部は今日履いてきてます、うん、
それ色も全部出しておきましょうよ。こっち入っ、入ってなかったらしくて、えまだ届いてなかった。だから、あの色のお知らせだけ、7色ね、控えてきたから、はいはい、それだけ、うん、じゃあ言ってください。はい、なんだっけかな。じゃあまずは、ジャケット、うん、私ならではの視線で、うんうん、そう大事ね、こういうとこ後ろのね、うん、であと私はすっごい気に入ったポイントが、ここのファスナーのなんつうんですかこれ、はい、これ、うんうんうん、この飾りが可愛いんです、はいはいはい、ちょっとなんか ね、うん、ストンとつけたい、うん、左側の方のファスナーにそれがついてるのね、全部ついてる、右側も、右もついてる、いいね、うん、これがなんかかっこいい、うん、ポイントになってます、うん、はい、そう、これ揺れるとキラキラして綺麗、うん、うん、これがね、うん、こんな感じになってます、なんかいいよね、うん、これクマにもバッチリ合ってますね、バッチリ、うん、でボタンがちょっとスナップボタンなってます、うん、でん大きめのねドットボタンですね、はい、はい、ね、しっかりくっついてる、うん、こんな感じ で、そうポイントポイントがなんかいい感じで合ってるね、はい、うん、ポケットもちゃんとついてます、うん、出来はいいですね、ティーラメントはさすがに、さすがにもう入ってきたし、うん、わーかわいいっつって、うん、ね、なんでこんないっぱいになろうって、そうそう、全部のお店の分だと、うん、襟の毛皮は、あ、チャイニーズラクーンですね、チャイニーズラクーン、はい、はい、あの取り外すとノーカラーの、うん、なんかカーディガンっぽくなりますね、はい、うんうん、外すこともできるけど、うん、やっぱりついてる、ね、ついてる方がかわいいと思います、うん、全然で、一応素材が、うん、ナイロン、うん、レーヨン、アクリル、ポリエステル、うん、さっきモッチーさんも言ってました、目の詰まったしっかりしたニットになってますね、うん、うん、そんな感じかな、お値段3,800円してたし、うん、はい、そうそう、そんな感じですので、はい、ぜひぜひ、ね、確かに着てたらかなりね、うん、暑くなってきて、そう、3人にね、いっぺんに着てもらったって、いかにこう気に入っているか、うん、はい、ね、これは怖い、これは可愛い、何やってんの、顔が一つ出てるなんかあれはあのちなん、あ、何が必要、何が必要だったの、で、今日のポイント、なんかこのスカートポイント高いよね、あのデニム、はい、半分がイスコデニムのスカートが入りまして、はい、でこっちからはちょっとレイヨンの別の、うん、あの素材で布がくっついてる、うん、でちゃんとこっちも、うん、こっちもポケットついてます、うん、いいよね、うん、でこっち後ろは止めちゃってんだ、はい、うん、こっちだけちょっとついてるね、うん、ついてる、うん、でそうで、あの割とヒップとかあのサイズ感拾えるデザインよねこれね、そうですね、うん、あのデニムの部分かなりストレッチが効いてますので、うんうん、やっぱりスナップもアクセントになっていて、うん、丈感も素材感もいいですね、いいです、とてもめっちゃ可愛いスカート、あ、そう、これね、可愛いんです、うん、ここの分量もたっぷりしてて、うん、ね、ちょっと揺れてくれるっていうのと、うん、あとあの足さばきが悪くないように、うん、でんこうなってるんですよね、はい、ね、ちょっとセクシーで、後ろもはい、で結構幅を取ってあるので、うん、あのこうやって歩いてて、あ、見えちゃったみたいなのは基本的にはない感じで、かぶさっててくれてますけど、うん、ちゃんと足さばきを計算されてますね、うんうん、で、これがちょっと2色ありまして、うん、ピッと、はい、私が履いてるのはこれは何色、グレーでいいですか、グレーで大丈夫、グレーとグリーンの配色、うん、はい、でもう一枚あのお色違いがブルーのデニムで、うん、ネイビーのものが貼ってあるタイプですね、もうガラッと、ね、スカートのサイズはほぼフリーっぽいねこれね、うん、一応それ38にはなってますけど、うん、割と履けるんじゃないかな、まあ、ここにゴムが入っててストレッチって雰囲気ではないですけど、うんうん、割と肌当たりは優しいのかなと思います、うんうん、ヒップの周りはどうなってる、脇であのドレープを取ってる分、うん、ここのところ、ここでかなり分量を遊ばしてますから、結構ここでヒップで引っかかったりとか響いたりすることは一切ないですね。うん、ここがってことですね、うん。私ちょっとつまんじゃってるか参考になってたってちょっと、はい。そうです。脇がもうこれデザインポイント、ものすごいドレープを
取ってますからね、そこで。そうです、はい、で取ってるので、ちょっとおすすめな感じですね。きれいきれい、うん、さらっとしてるんで、本当秋の新しい、うん、デニムって感じですね。すごいカジュアルなんだけど、うん、きれいですね。女っぽい、うん、ドレッシーです、ね、全然イメージも変わるし、はい、うん、なんかグリーンがいいなと思って、うん、グリーンを今日は着てみました。うん、ちょっとね、サイズ表示だけ見せて。サイズ38です、うん、はい、そうですね、はい、こんな感じが、うん、お値段いいとこ、お値段が24,200円になります。これあのうちでずっと取引させてもらってるカタルパさんっていうところの新しいブランド、タルタルーガっていうね、言いたくてしょうがない、タルタルーガ新しいブランドで、そう、デザイン性の高いものを、ね、面白いですよね、うん、すごいやってます。で、あとこの上に着てる、うん、張り抜きのねリブニットなんですけど、これが、これはまたあの割とここも細身にできてて、うん、はい、これもあれですね、あのメーカーさんから入ったやつなんですけど、はい、あ、これここに1枚しかないから、うん、あのシマークのオリジナルの、はい、いないいないバーができる、はいはい、いないいないバーけ、シマークオリジナルを、はい、メーカーさんがやって、はい、それを別注のような感じで、うん、かなり枚数やってます。そうで、これがだけ結構長いんですよね。長いよね。こんな。そうです。こんくらいあります。すごいバランス。いや、この感じで着てもすっごい綺麗。くしゃくしゃした方がいいですよね。うん、でもまあ、うん、一応この長さあります。うん、お尻すっぽり隠れるくらいの長さがあるので、うん、いい感じですね。うん、でちなみにこれは38と45のスサイズがあります。うん、で、あと、あ、色。素材が。ウール100、うん、でちょっと今こっちにあのまだ納品されてなくて、うん、ちょっとないんですけど、見えるのかな、なぜか1号店はもう今日入ったんで、今日入った7色、うん、38と40サイズで、はい、で全部で一応お色が7色ありまして、うん、黒と白とピンクと、はい、ちょっとオレンジがかった黄色と、はい、鮮やかなブルーと、はい、グレージュと、はい、コンっていうラインナップになっております、はい、うん、2サイズありまして、ね、インナーにね、あの、うん、最適ですね、ジャケット下とか、うん、まあ、これから今だとなんか今日暑いけど、涼しくなったらこう1枚でさらっと着られる感じなので、うん、こちらの感じもおすすめです、ね、そうですね、サイズ的にはね、5号から、9号で5号から11号ぐらいの方が普通に着ていただけて、うん、それだけも思ったほど長くないかなって感じですね。でサイズ11号で、あの、あ、これ、SM だったっけ、サイズ38、40、はい、うん、ごめんなさい、40表示でおそらく10どうだろう、9号でとったあれかな、11号から15号ぐらいの人が大丈夫かも、うん、もしれないですね、ちょっと柔らかく横に伸びてくれる感じではあるので、張り抜きの特徴、うん、着やすい、着やすいですね。あのユタユタがね、ダルンダルン、とにかくダルンダルンばっかりなので、うん、こういうベーシックでちょっとこう、あの部分的に、ね、あの特徴のあるデザインのもの、うん、特に冬はね、首元のこのクシュクシュ感、ポイントになりますもんね、はい、これがあるとないでは全然違うのでね、はい、おすすめしたいですね、はい、はい、そんな感じですね、うん、このスカートちょっといいよね、うん、これすごい綺麗なので、はい、ちょっと1号店ディスプレイしました、うん、バッチリですね。でスカート、うんうん、あとはお値段言った、うん、言ってないです。あ、言ったもう一回言ってスカートは22,000円、はい、うん、で消費税入れて、うん、自信ながらです。あ、24,200円、違うのに、はいはい、うん、あ、24,200円ですね、はいはい、でこっちのタートルが15,400円になります、はいはい、税込みで、うん、税込み、はい、これは14,000円に税と書いてました。はい、わ、はい、かりました。はい、で私からは、うん、うん、以上ですか。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、こんばんは。はい、こんな風に来てみました。なんか一人だけちょっと不良っぽくなっちゃったんですけれども、素が出てていいですよ。いや、遊んでる感じになりましたけれども、はい、うんうん、いろんなね、着方ができるというところで見てみてください、はい、ね、そし
って、本当によ。このパンツも、悪いやつね、この麻のブラウスも、はい、全部、シマークの商品です。はいはいはい、もう今ちょっとないんですが、うん、それでかっこいい、この竹缶、うん、このパンツに対しての、うん、この竹感がなんか絶妙に素敵かなと思って、うん、来たんですけれども、うん、いかがですかね。いや、かっこいいですよ。いいですか。うん、さすが女王ならではの着こなし。今だとね、うん、T シャツ着てこういうのを羽織ってても全然、うん、はい、これファーが取れるんですよね。うんうん、取ると丸首になるので、はいはい、これはちゃんと今も着られると思います。うん、ソノって、ゆうこさんがソノってきっとこれ何か、うん、何か入れてくださるのかな。書き忘れだと思う。ナイロンレーヨン、ソノ、私が想像するソノジャケット、はい、私も欲しいです、取っておいてくださいっていう、わかりました、ソノかもしれない、ソノっていうことね。はい、はい、じゃあ取っておきますよ。いや、でもかっこいいね。こんな風に本当にアーミースタイルじゃないけれども、はいはいはい、中島さんが言ってらっしゃる、はいはい、そういうものにも合うし、うん、さっきくまちゃんが履いてたこう長いスカートにも合いますし、はいはい、もうどんなのでもパッと羽織れば形になってしまうんではないかなと思います。はいはい、うん、女王が着るとやっぱりほらモードミリタリーになるのよね。そうですか、うん、ミリタリーね、うん、あくまでもモードがくっつくわけや。嬉しいです。うん、かっこいいよね。はい、半端なくかっこいい。そうですか。うん、でこのブーツ で、うん、でここがちょうどグレーなんですよね。はい、で上と合わせて、うん、こんな感じでいいかなと、うん、ちょっと違った、そのジャケット本当に丈感がすごくいい。はい、もう本当にお取り置きしなくていいですか。ね、そのジャケット欲しい、取っといてって言われるかと思ったらちょっと違いました。はい、でもかっこいいです ね。この丈感はいいですよね。うん、だからこれに長いふわっという、うん、広がったね、はい、スカートでもいいですし、はい、いいと思いますね、タイトでも、うん、細いパンツでも合うと思うので、はい、うんうん、でも、うん、遊んでるので、うん、バッグもこんな風に遊んでみました。うんうん、いやー、さすが。いいですかね。うん、ボスでないとこういう着こなし着崩しはできませんね。本当に凄まじいワルだもんね。こんな感じで。ファッションワル。いいですかね。ファッションをマフィアしてます。そうですか。褒め言葉と取ります。褒め言葉で。はい、うん。うん、もう楽しくいこうかなと思います。ね、コートさすが、あ、コーデさすが、あ、本当です、首元素敵ですね、本当にかっこいいですよね。ありがとうございます。うんうん、こんな今日だってこれはこれだけでおしまい、これだけで。うん、なんか物足りなくない、これに見てる方がね、何を着るか、なんかもう一発やってくれんじゃないか、かましてくれんじゃないかって。ちょっと待ってくださいよ、急に困らしたい。やだ、どうしよう。うん、ライブの面白さってそういうもの、こういうのにしようか。うん、ま、全く、はい、突然行ってみました。あ、それもかっこいいかも。これで、うん、これどう、うん、あ、いいかもしれない。で、襟出して、うん、こんな感じでどうでしょうか。うん、うん、上着ると黄昏れないからね。黄昏れちゃうの嫌だな。いやいや、黄昏れないのよ。はい、都会派の、またつけちゃうけど、おしゃれって感じの。そうそう、それで、はい、これのいいところ、はい、これ結構ね、うん、あれなんですよ、マント、イブルースのマントなんですけど、イブルースなのに、そうなんです、うん、なんとなんと、なんと、お値段が、値段が、お値段が、はい、言ってみて、2万900円、はい、でしょ、びっくりでしょ、イブルース弱気になってる、これね、すっごい手触り、うんうん、手触りがすごくいいんですよ、うん、だから、っていう感じで私見直しちゃったんですよね。うんうん、さすが女王、切り返しバッチリ、さすが。いいですか、切り返されちゃったな、これね、うん、すごくとっても肌触りが良くて、うんうんうん、このまんまだらんとしてても、うん、まあでも本当ストールを無造作にかっこよく使う天才ですね。ね、いいですよね。うんうん、でこれ、うん、例えばここにベルト、うん、やってみましょうよ。
例えばないで、はい、例えないでリアルにやってみましょう。リアルに、はい、あれじゃあ、はい、これこうするでしょう、はい、見えますかね、はい、カメラ映ってないですね、うん、厚みはどうですかって、ほどほどに厚くて柔らかいですね。そうですね、あの薄いと冬はやっぱり安っぽくて情けなくなるんで厚みは大事ですね。そうですね、それと柔らかさ、柔らかさは大事だと思う、うん、厚みと柔らかさは大事、厚みがあって硬いとこれも残念ですし、そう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 、柔らくてヘナヘナ薄いとこれも残念だし、厚みがあって柔らかい、それでよ、あ、かっこいい、用をなします。こう、たそ、たそがれじゃないけど、いやいや、かっこいい、どうですか、うん、ここに半端ですよ、いつものベルトを入れ、うん、しかし、本当に普通にこういう人がそこら辺歩いてたらマジで何者だよね、びっくりしちゃう、うん、怖い、いやいや、そうじゃない、怖かな、怖かな、怖くないですか、この人、そう、何をやってる人だろうとかね、こんな感じで、あの、うん、やってみるといいんじゃないかな、うん、ここに通してるんですよね、ベルト、はいはい、で前でブラージングして、はい、こんな感じで、まあ、見ていただいてる人に自慢したいんですけど、シマークのこのライブ、はい、日本全国どのお店もできないようなファッション性を持ってやってる自信がありますね、うん、そうですね、うん、毎回毎回いろんなネタでね、はい、コーディネートまでひっくるめて、はい、見ていただいてる人を幸せな時間だと思って楽しんで見てほしいですね、はい、少しでも参考になればいいなと思います。いや、大いに参考になるし、雑誌なんかじゃ見つけられないコーディネートだから、はい、そんな感じでやってます、ね、はいはい、はい、ありがとうございます。かっこいいです。ベルト使い最高。はい、ありがとうございます。ちょっと待ってくださいね。はい。はい、俺なんかモッチどうした？モッコちゃんどうした？なんかキレッキレだな？しかもなんかちょっと可愛さまで。あ、本当ですか？うん、ちょっとなんか。指先の女らしさみたいなのも出しちゃって、あら、はい、困ってないよね、着慣れなくてかっこいいじゃない、あ、色の感じもすごい綺麗、うん、はい、ですね、ね、朝のシャツも先ほどのジャケットやストール使いで、あ、初週まで行けるのは新鮮、ね、かっこいいって、うん、ほんとかっこよかったですよね、初週まで行ける感じでしたね、うん、もっこちゃん、また負けじと、はい、キレッキレだね、 ありがとうございます、うん、ですね、はい、このマレーラのタイツを使いたくて、はい、うん、今日はこういう感じにしてみました、うん、はい、このタイツです、はい、ちょっと私足の長さが足りなくて、うん、こんなに三角形にならないんですけど、モッチーさんいい、かっこいい、こ、ちなみにモッコが履いてるやつはあの製品ではなくて私物です、はい、私物で自分用に買っておりますので、はい、安心ください、ね、安心してください、はい、これポンってお店に置いてたらびっくり、そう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 、あの何気にこう M のロゴが入っているタイツ、タイツが出たのは初めてです ね、 ね、でここでなってます、うん、でかっこいい、もっこちゃんマジで、このお袖のバランスとか、うん、あのジャケットはマレーラのアート365のジャケットになります、うんうん、素晴らしい、で、中のブラウスがニットとドッキングになっていて、うん、ティーラベントのブラウスです、うん、はい、でこれだけで着るにはちょっと短いので、はい、同じくアート365のスカート、はい、うん、黒無地のスカートを合わせています、うんうんうん、でにくいね、この感じでタイツがちょっと生きるかなっていう感じです、ま、うん、もっこですらこの感じで歩いてたら何者ってみんなが振り返るねもっこですら、ですら、ね、うん、で個人的にはこのジャケットとブラウスのこのバランスがすごいかっこいいんじゃないかなと思って聞いてます、うん、ね、メリハリの効いたコーデですよね、ですよね、うん、白い、うん、すごい、分量とかが、うん、なんか清潔感とかっこよさと、はい、なんかこうちょっといい意味の贅沢感、うん、
いろんなのがミックスされてて新鮮なモッコワールドを作り上げてますね。そうですね、うん、これあの飲むとまた全然印象が変わるので、うん、ちょっと面白いかなと思います。かっこいいです。お約束、ブーツ脱いでタイツ全員を見せてくださいって。約束してない。約束してない、うん、真似させてね、かっこいいってみゆきさんが。ぜひぜひ、うん、ね、マジでかっこいいですよね。ブラウスはこのようになっています。はいはい、あのスカートは柄のタイプでもいいと思います、うん、ね、ブラウスはこうで、うん、かっこいい。お約束らしいからブーツ脱いじゃったら、これで、これでですね、はい、まずちょっとこれなんかタイトスカートで全然いいので、はい、広がってなくても、はい、でただここがちょっと浮くので、うん、はい、ベルトで締めるのがおすすめでございます。うん、いやマジでかっこいい。また間違えちゃった、うん、ね、なんか自分のかっこよさに照れて慣れてないから。いやいや。でも本当素敵になります、うん、これだけでもいいと思います、うん、かわいいかわいい。このジャケットが、うん、アート365ね、これもね、アート365の、はい、裏地もいいんだよね、これサテンでね、はい、であと襟がちょっとここが立ち上がる感じの襟になっていて、うん、すごくこうエレガントでスッキリしたマニッシュなジャケットです、はいはい、もうこれはあの T シャツとかで着てもいいですし、うん、シャツで着てもいいですし、うんうん、もう何で着ても素敵なジャケットです。で着ると本当にかっこいい、いい感じだと思います、ね、この長さもいいよね。はい、長さもいいですね、うん、ずっぽり感じ、結構長めの丈なので。いやこれはすごいでしょ。アカデミー賞の受賞席にあの出てるみたいな感じ。いい意味でね、少しフォーマルな感じもあるし、ね、永遠のスタイルですね、うん、永遠のスタイルです、はい、すすです素晴らしい、綺麗です。モノトーン、白黒モノトーンなのにね、うん、そうですね、うん、本当に綺麗です。ジャケットのライン綺麗ですよね。ね、綺麗ですよね。このジャケットもずっと使えると思います。ね、毎回アート365やってくるんだけどね、この辺のシリーズね。はい、ちょっとずつちょっとずつ。微妙に違って綺麗ですよね。綺麗綺麗。今日はこのスカートの丈、はい、トータルでいい感じです。ちょっとスカートは巻いて短めにしてるんですけど、うん、そうなのね。実際にはもうちょびっとだけ長いんですけど。うんうんうん、いいと思います。バランスを考えてやってみました。そうですね、はい、うん、あ、いいと思います。全然品性のかき、あの1ミリもあの崩れてない、うん、はい、タイツがおすすめです、うん、あとこれタイツおすすめです。タイツ、タイツって全部すすめ、おすすめよ。タイツいけるいけるって。ぜひタイツを。あくまでもあくまでタイツ3足しかないのにタイツを3足しかないやな。レア、レアです、レア、レア、レア。でもね、かっこいい、いい感じですね、うん、お約束のブーツ脱いでみないの。ちょっとね、ちょっと脱がしていただいて、うん、そうよ、こんな感じになります。あら、いいじゃない。あ、全然いいじゃん、全然いいじゃん、こんな感じですね、うんうん、うん、あ、いいじゃん。何で履いても綺麗だと思います、うん、あら、もっこちゃん、足綺麗じゃん。いや、あのタイツ、編みタイツとも違いますし、編みタイツとも違いますし、でストッキングとも違う、うん、ね、薄い感じのちょっとしっかりめの、うん、なんていうんです、しっかりめの薄いタイツって感じがします、うん、ね、すごいちょっと安心感みたいなね。そうですね、安心感のある、うん、なんかこれ1回で伝染したらどうすると思ったんですけど、うん、あんまりそういう心配のない、うん、割と素材がしっかりしてんなみたいな感じがします、うんうん、いいですね。はい、おすすめです、うん、タイツ。ブーツ脱いじゃいましたね。うん、おすすめです、うん、もっこがブーツを脱いでみたら、はい、どうなった。はい、あ、何かい。はい、はい、うん、とても大人なもっこちゃんが出現しましたね。はい、はい、ぜひタイツ、うん、全然会話が噛み合ってない。バッグ、あ、バッグも、うん、こちらいい、ね、マレーラ、ちょっと担いでみて、うん、いい感じ、いい感じ、すっごいいい感じ。これあの
ハンドルが外して、うん、こうクラッチにもなりますので、うんうん、あのどちらでも使えます、うん、ちょっと担いでみて、なんかやってもいいし、こうでもいいし、うん、ちょっとあいい感じで、あの結構ちゃんと物が入るバッグなので、うんうん、使い勝手がいいんじゃないかなと思います。もっこちゃん、このぐらいの格好しなさいよ。すいませんライブの時しか現れないみたいになっちゃった、うん、はい、大変おすすめです、うん、素敵です。こんな感じになります、うん、お約束ありがとうございました。こちらこそありがとうございます。でも本当すごくいい、タイツは M サイズと L サイズがございます、うんうん、いいわ。でお値段が、はい、タイツがやっぱりタイツが先に出てきた。タイツが9,900円。あ、いや、税込み？税込み。はい。で、ロングブラウスが31,900円で、はい、このマレーラのジャケットが47,300円。はい。で、黒いスカートが25,300円になります。はい。はい、以上です。うん、スカートはあの脇のところが配色になってるんだよね。表と裏、これ、ね、うん、バックサテン、はい、バックサテンを張り込んでますね。はい、綺麗、本当綺麗、本当素敵。とてもおすすめ、マジでかっこいい。いい感じだと思います。うん、おしゃれです。はい。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。あ、カッチリの着るのは初めて知ったから。はい、ね、かっこいいよね。うん、ゆるい感じで出てきましたよ。うん、またこれがいいんだよね。ゆるい熊の持ち味、バッチリ。ね。アンティーラのね、はい、ブラウス着てますけど、うんうん、すっごい、ね、いいじゃない、かわいい。これ取れるっていうか脱げるんですけど、うん、一応ファスの部分がちょっとね、変わってるんだよね、うん、ここにボタンがついて、ここひらひらってなって、うん、それ折り返してもちょっと面白いんだけどね、うん、その感じで、そう、あえてこう長いのもいいかなって言って、ね、そのまま着ててみましたけど、うんうん、この感じもいいかな、うん、ちょっと軽くなる、うん、で割と袖たっぷりしてます ね、うん、ですね、はい、で、あの今バンドカラーなんで一番上まで留めてます、うん、で一応このベストの部分は一応ホックで留められるようになってるんで、うん、開くとちょっとした V ネックみたいな感じで、うん、スリーウェイよね、はい、一応こういう感じ、後ろはで、柔らかい生地、なんだ、ポンチですか、ポンチ、ポンチ、ソフトポンチです、ソフトポンチの生地なので、はい、肌触りがとてもいいです、はい、で、中のシャツは面が97でポリウレタンか、はい、で、こっちがリオセルとキプラっていう感じになってますね、さらっと着心地がいいです、うん、でフリーサイズなのでかなりたっぷりしてるのと、うん、あとサイドにスリットと、うん、一応前全部ボタンなんですけど、うん、ここ、うん、ちょっとボタンここまでで、はい、下がちょっと開くようなデザイン、計算されてますね、綺麗よね、とってもかっこいい、うん、見事に綺麗、かっこいいですね、うん、この感じになります、うん、そう、すごくいい、うん、あのマネキン着せた時にあんまりパッとしなかったけど、なんか着てみたらやっぱり可愛かったっていうか、うん、かっこよかったって感じです、ね、体が入った方がやっぱり洋服って入るね、うん、なんかどうしてもスタイルね、うん、マネキンいいんですけど、うん、のぺーっとしちゃうので、うん、ね、うん、丸みとかね、厚みがやっぱり違うからね、あと柔らかさ、変な感じね、うん、マネキンの硬さで着るのと、うん、あの皮膚で着るのでは全然違う、脱ぐときあれだから、うん、いや脱がないけど一人ごと言うと怖いけど、いやいや、なんかもごもごする感じじゃないけど、じゃあシャツはシャツで、うん、反対で使いますので、はいはい、白い爽やかな綿シャツ、うん、いい感じですね、はい、じゃあ私はあのコートを着てみようと思って、うんうん、着てみてどれを着るんだろうか、まあ、あの、あ、いや、もう従来の、あ、従来のね、従来の、いや、それでいいと思う、この感じ、ランボールニットのジェスターコート、シマー君のほらライブの脱力タイムだからね私の時間そう、はあ、ですかね、そう、でしょうね、リラックスして見てもらう、でしょうね、うん、リラックスをチャーミングに着ると、うん、いいじゃん、はい、こんな感じ、うん、うん、で、そうか、
2000、うん、いや、いい持ち味生きてます持ち味生きてる、うん、ベストの上部がちょっと開くだけで雰囲気変わりますね、うん、全然ここが白が見えるようにするか、うん、もう閉じて見えないようにするかで全然雰囲気が変わる。でも本当に違うよね、そこそこは開けた方が面白いね。開けた方が私は好きです、うんうん、あの白が見える感じが、うん、止める必要がない、うん、そうそう、なのでこんな感じで、うん、あ、いいじゃない、小さい秋見つけた。あ、小さい秋ここにいた。さっき思い出したんですよ、あ、うん、今日のテーマ小さい秋ざわざわみたいな。そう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 、ざわざわはねまた別個に出てくるもんね。小さい秋どこら辺に見つけたかな。いやいや、こういうそういうね、秋の、うんうん、秋のさっきもね、うん、あのティーラマーの、うん、ラクーンついてます、はい、可愛かった、うん、めっけちゃったもんね、今日入会して騒いでたもんね。そう、あの、なので、うん、そんな感じで、うん、こう爽やかに、うん、いい感じ。落書きバッグぐらいでいいね、まだね、うん、このぐらいで、うん、で、今だったらちょっと秋入り始めなので、はい、まあちょっと、うん、まあモノトーンだし白で軽くしていいかなと思って、うん、だんだんこう色とか持つものはだんだん重くなっていくので、はい、そうですね、秋の入り口はこのぐらい爽やかな感じで過ごしたいなと思っております、うんうん、いい感じ。ティーラベントは仕上がりが本当に綺麗ですね。本当に綺麗ですね来た時のね、また満足感違うよね。そうそう、カースもね、袖のボタン留めた時の、その、なんかこう気持ちに収まるっていうの、うん、シャキーンとかね。そう、結構カフスもちょっと狭めでだらしなくならないところ、うん、そうそう、すっごい良かったです。うん、ちょっとこう持ち上げた時にちゃんと止まってくれる感じとか、うん、ね、ありがとうございます。本当ティーラベントすごい職人気質、ね、かっこいいな、軽やかに決まってますね。ね、なんか着た感じも気負いなく、ね、いいよね、着られますね。そうで、これは本当にね、いい服って袖通した時にこう気持ちにしっかり重なるよね、うん、なんか優しい目ですよね、うんうん、でもちゃんと張り回しっていう、はい、で、ティーラベントのこのベスト付きのブラウス、うん、はい、こちらが31,900円、フリーサイズになります、はいはい、一緒だよねそう、セット、セット、うん、はい、で、さっき着たダンボールニットのチェスターコートは 23,100円になります、はい、チェスターの色は紹介しなくていいかな。もうこの間いっぱい紹介したか、はい、まあ、オレンジとブルーと黒とグレー、はい、ですよね。はい、合ってます。色になります。全然違う色いったら怖いね、はい、なります、はい、そう、そんな感じかな、うん、そんな感じですか。はい、はい、ありがとうございます。はい、あ、すごいいい色のの人が出てきました、ね、そう、じゃじゃーん、いい色が出てきました。じゃじゃじゃーん、じゃじゃじゃーん、ね、ここまで赤に包まれてみました、うん、で、このワンピースは、うん、あの先週退社した松井店長が最後に、はい、うん、宮部さんそのワンピース似合うんじゃないって言ってくださったんですよ、うん、それで、うん、こう当てたんですけれども、うんうん、どうもしっくりいかない、うん、どうしたらしっくりいくのか、うんうん、でやっぱり苦手な色の時には、うん、どっかに得意な色を持ってくると割と落ち着くんですよね、うんうん、だから黒を持ってきて、うんうん、そしてこういう風に、はい、あのワンピースではなく、はいはい、羽織にしたワンピースみたいに着てみました、うん、ちなみに美奈子さん見てくれてますよ。あ、本当にお元気ですか。はい、うん、そんな感じでちょっと挑戦をしてみました、はい、うん、うん、チェスター、あ、さっきのあれですけどね、はい、何と合わせてもしっくりきますね、うん、そうですよね、はい、これはかっこいいって。そうですね、さっきこれを何色っていうのでね揉めてたのね、赤だ、いや、あのピンクの濃い色だとかね、そうそうそう、なんていうのかな、落ち着いたのが最後、え、うん、高そうな色、あ、そう高そうな色そうそうそう、確かに赤にピンクが入ってるみたいな、うん、紫が入ってるみたいな、うんうん、とてもいい色なんですよね。いい色ね、そう、そうなんですよ、高そうないい色っていう色です、うん、そう、高そうな色そうです、はい、はい、こんな感じでちょっと私は羽織、うん、ロングブーツにしてもう楽に着たい、うん、っていうことで、うん、どうしよう、あれだね、この
女優さんのあの舞台の後の打ち合わせの食事前のちょっと舞台裏みたいな感じね、これから食事行くわよみたいなね。わかりません。いや、なんとなく俺も知らないけど。そう、こんな感じでもう、うん、これをワンピースにして、うん、ヒールを履いて、うん、じゃなくてもうことごとく崩していくのが、うんうん、あの私の、はい、この色の挑戦の仕方かなっていう感じでやってみました、はい、いやーとってもお似合い、赤お似合いです。本当ですか？黒が効いた赤、センスいいです ね。そうそうそう、だからはい、本当かっこいいです、惚れ惚れしちゃう。あれ、なんかやってみた、例えばこんな風にやってもいいのかな、うん、ストールがちょうどないからあったかい、うん、ね、うん、これでお背中あったかいと夜出ても大丈夫。いや、かっこいいね、うん、こんな感じで、はい、まず見てみました、うん、いや、かっけえ、いいですか？いや、かっけえ、はい、こんな感じで、はい、終わらせないでよ、それをあとどう切る？だからこれをどう切るかでしょ、はい冗談じゃない、それで終わらせないでよ、それをどう切る、どうしよう、はい、これ本当は長、はい、中途半端なやつ、はい、あ、はい、じゃあもうこれを着ます、着、うん、ちゃう、着ます、こういうふうに、うんうんうん、でもちょっと待ってください、はい、あれフェイスカバーじゃなくていけないんでね、はい、ちょっと待ってください、はいはい、ちょっとお待ちくださいね、さらに背が高く見えます、見習いタイツなし、お値段もねって、そうタイツをご利用し、そう、高そうなワンピースすすですまたタイツ、またタイツ、タイツ、もうタイツ時間、そうですよ、うん、タイツアピール、きっともう二度と出ないであろうタイツ、うん、肩にブラックセーターもまた赤と黒の色バランスがいいですよね、うん、あのワンピースにこのタイツもいいと思います。やってきた、こんな感じで、うんうん、どう、あ、普通になりましたね、普通に、うん、そう、あ、これでいい人になっちゃった、いい人になりました、うんうんうん、こんな感じで、うん、あの寒い時、はい、行ったりとか、うん、あとジージャンも良かったかもね、うんうん、ジージャンとかね、うん、それとやっぱりこう巻きましょうよ、巻くのが、うん、ロールその子じゃない、だってロールソノコよ、巻物今ない、何でも何でも女王は負けちゃう、これちょっと待って、あ、うん、それもかっこいいじゃない、これで、はい、ちょっと待ってくださいタイツをしてる、タイツ黒だけですか、黒だけです、黒だけです、どう、これこう、いや、もうどう使ってもいいです、うん、ジョーは平気、ジョーは平気、うん、お時間ごめんなさい、もう普通にしますじゃん、うん、いや、もうそのままでいいじゃないですか、こんな感じで、うんうん、かっこいいっすよ、いいですか、うん、で、それで小バッグでもね、持っていただいて、はい、こんな感じで、うん、かっこいい、かっこいい、いいでしょうか、うん、よろしいですよ、はい、はい、ありがとうございます、いきます、はい、その子の1週間コーデできますね黒着ると可愛くなりますね、はい、そうですか、うん、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、さてさて、もっこちゃん、はい、もっこちゃんの一日、はい、キレッキレ、はい、ですね、今日入荷の新作ジレ、うん、ロングジレを着てみました、ちょっと面白いのね、このジレが、うん、イタリアにいそう、あ、うん、イタリアにいそう、うん、でも目白にいますねイタリア行く気分、イタリアのファッション最高にかっこいいところを見たい方、どうぞ目白に2号店まで、はい、1号店2号店に来ていただければ、そう、ね、そう、最先端で見れますね、うん、なんでしたら写真撮ってっていただいてね、観光地に行ったような気分で楽しんでいただければと、ね、イタリアに、そう、はい、そうだ、イタリアに行こうじゃない、そうだ、シマークに行こうですね、はい、イタリアを感じられます、はい、ぜひ、うん、はい、はい、このロングジレ、うん、ちょっとこう、なんていうの、かわいい白ジレ、うん、そう、これあれなんですよ、オフベージュっぽい色、オフベージュっぽいね、白っぽい、そう、オフホワイトともちょっと違う、うん、オフベージュなんですね、少し落ち着いた感じのね、オフベージュ、うん、なんです、
これはね、なかなか可愛いっすよ。そう、今日入ったばっかり。で、横にスリット入ってて、で、ここベルトあるんですけど、中に隠れているところが結構ポイントです。かっこいいですね。まあちょっとこう、なんてタキシードみたいな感じの襟で、ちょっとマニッシュに仕上げていて、でもこのちょっとエレガントっていうところがいいです。で、素材がこれ面白くて、あのパッと見ウール系の生地かなって思うと不白なんですけど、ウールの生地かなって思うようなぬくもりのある素材なんですけど、実はポリエステル100になります。あ、そうなんだ。ギャバ織り、あのね、ギャバ織りっていう織りなの。ギャバジン、うん、ちょっとね、触れるとちょっとこうあったかい感じがするんです。紐をしてるとまでは言わないんですけど、ね、ちょっとぬくもりのある感じ、なので、あの、この素材感が見た目にも着た時もすごくいいです、ポリエステルギャバ、ポリエステルギャバ、ポリエステルギャバです、はい、で、裏地が前身頃の裏側と、あと背中部分だけ裏地がついています、で、かっこいい、かっこいいですね、で、タイツ、どうした、今日はタイツすごいけど、タイツおすすめです、何かの回しもすごいよ、本当、タイツの回しもそう、おい、タイツ屋さん。あ、なんか閉めた時の綺麗、横から見てて、ね、閉めるとちょっと中にベルトしちゃってるんでもごもごしてますけれども、あ、後ろすっきりこんな感じになって、こんな感じで、今もう着れるね。そうですね。シマクの服いつでも今着れるねって言ってるんだけど。どんなに厚手でも素手でもいい。ジレはですね、2色で、あと黒があります。はい、これはなんか楽しいね。楽しい、楽しい、肩が少しね、せり出してる感じもいい ね、アンピーっぽくも着れました、これが黒になります。こちらが黒。都会派。いいですよね。綺麗です。あのブラウスにも合いますので、仕事にも行けます。めちゃくちゃいい。なんかすっごいなんかおしゃれな人みたいよ。なんかね。今日もなんか業界人っぽい感じしません？このところちょっと業界人になってきた。やっと季節14年。本当。やっと業界人になってきた。ちょっと。言葉逆さで言わなきゃダメな感じですか、そう、ほら、業界人っぽいじゃない、こういう感じ、あ、業界っぽい。で、ストール、かっこいい、あ、いい感じ、あえてのレオパードな感じがいいですね、あとここに厚みを持たせると、その T シャツの薄さが生きるコーディネートでね、はい、こんな感じになってます。万能だね、このバッグ ね、クラシックでのエレガントで、で、このスカートは先ほども履いてたマレーラのスカートになります。タイツも望月、バッグも望月、 M です。苦節14年でやっと業界っぽい、いや、かっこいい、おしゃれ感じになっています、いい感じ、苦節14年わらわら、モッチーさんかっこいいって、本当かっこいいですよ ね、いい感じです、エレガントかっこいい、そうですね、なんかあんまり考えずに着れるジレかなって、セーターとかにも合いますので、ここからはセーターとか、あとブラウスですね、さっきのかっこいいってブラウスとも合うので、お手持ちの洋服に馴染みがいいんではないかと思います、ね、割とリーズナブルよね、これリーズナブルです、そうだ、びっくりです、ちゃんとできてて、あの素材感も、あの皆さんあまりこう手に取ったことのないと思います、この素材感ね、ちょっとあのギャバ織りです、懐かしい方はいらっしゃると思う、あのジュン&R、J&R とかロペとかね、流行ってる頃、遠い昔、すごいね、素材が面白いんですよ、ぬくもりのあるポリエステルって感じです、はい、で、こちらロングジレが一
19,800円。これは安いよね。安いですよね、うん、だってジャケットだしコートだしみたいな、うん、いやいや本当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 感じ、うん、まあ中に着てたイブルースの T シャツが16,500円、変わんないじゃんマレーラのスカートが25,300円。あら、それより安い。また言う。タイツ、うん、タイツが9,900円です、はい、そのストールはよ、タイツね、はいはいはい、そのストールはストールが、これストール、これなんでまだ売れてないのか不思議なんだけど、すごいお値頃ですよこれ。16,500円。マジで、マジか。マレーラで16,500円です、うん、何でも使えます、うん、ベルトは取れない感じですか。あ、ベルトは抜けるよね。抜けます、はい、ベルトは抜けま す、はい、大丈夫です、はい、とてもおすすめです。なんかジレを楽しめるような感じ、うん、今日はもっこちゃんそのタイツが一押しなのね。そうなんです、うん、2回続けてね、履いてるから、はい、タイツを生かすためにそのスカートを履いてるって感じ。そうです、本末転倒うん、おすすめです。おすすめね、はい、はい、ではありがとうございます、はい、ありがとうございます。今かわいい、ゆるっとね、うん、またいつも通り。あ、ちょっとでもね、少しえいい感じだよ、いい感じ、うん、女らしいというか少し悪い感じが出てきた。あ、出てます、うん、ほうほう、うん、悪い感じは褒め言葉でほうほうほう、はい、うん、で、あ、あのフライガールで、うん、ね、ここにポッケがついたパーカーの、うん、ワンピースバージョンあります、うん、はい、ありました、ありました、ね、入ってきました、はい、はい、で、ここのちょっとサテンっていうか、うん、光沢がある、はい、ここの紐、はい、ゴールドの金具、はい、そんな感じかな。いいよね、これいやもう単純に完成してるもんね、うん、これで、ね、そう、後ろは、ね、フードがポイントになるように、うん、もう全部真っ黒なので、うん、はい、それが効いてる、うん、なんか実は、うん、こう見ると、うん、そうなの、そうなの、ポイントになる、ね、それがないとちょっとベタでつまんない、そう、つまんなくなっちゃうので、うん、で、私151センチだけど、うん、膝は出るかな、出ないかな、ね、クマちゃんお似合いって、クマちゃんもマレーラタイツ履かないとって。あ、確かに。マレーラタイツはね、私物でモッチーさん頼んで履いてるんで、うん、履けない、あと履けないんです、そう、あとも皆のものは履けないです、皆さん用に、あとは店舗用です ね、お店用です、はい、なんか形もちょっとここ入れたような感じに見えるかな、うん、めっちゃ可愛いし、かっこいいし、完璧ですね、そう、なんかね、で、これフードもボリュームが結構あるので、うんうん、シュガーホリデーさんこれ見てないか、あ、この間着てもらいました、あ、そうなんだ、よかったでしょ、うん、ね、でもなんかちょっと多分違うものに目がいってた、あ、そういうことか、うんうん、すっごいチャーミングです、結構そう、かわいい感じです。で、うん、あ、 それに何か羽織るとか、羽織るとすると、はい、ちょっとやっぱノーカラーとかのコートにしようかなと思って、うんうん、久方に、うん、追加で入ったんですよね、うん、追加で、あの前にも一度私来ましたけれど、はい、なぜかこれが大評判というね、そう、なぜかという言い方変だけど、モードな感じに着れるのねってね、皆さん、うん、あの電撃ライブの後に、うん、ゲリラライブの後に ね、 ね、びっくりなさって、かかってる感じと本当違うって喜んでいただきました、うん、なんか着てみてお見せした方が、うん、割と辛口の方が多かったね、これ、あ、そうですよね、うん、で、今ちょっと袖折り返してるんですけど、うん、一応この長さに、ね、この長さになります、私だとね、パーカーだけでなくワンピーもピリ辛でいいって、ワンピーもね、いいですよね、うん、これいいですね、個人的にはワンピー好き、うん、私パーカーのポケットをこうやれるところが好きです、うん、ちょっとポイントがおかしいかも、高速バンベルトで締められそうだよ、こうやってなんかいい感じ、いい感じ、うん、すごくいい感じ、これも結構、うん、あのコート、うん、ここが異素材の、うん、はい、そうですね、ここの後ろの、うん、ここから下が、うん、ね、あの異素材の感じで、うん、その他は段ボールニットの感じなんですけど、うんうん、一応この雰囲気と、うんうん、合わせても丈下がね、出なく、うん、出ないし、あと着丈、あのこの布の部分がすごい長いの、うん、ここ
なので、うん、ギャルそんな女、まあ、え、そうですか、うん、でちゃんとコートポケットついてます、ねうん、ギャルソネじゃないからね、ギャルソンな女ギャルソンな女、そうよかった、何の話かそうそう、いやいやほらあのこの間コムデギャルソンとかにありそうな感じのシルエットだよねっていう、ああそういう、うん、そういうので今の言葉、うん、そうでコートはあのファスナーで閉じられますね、はい、まあ、閉じる必要もないかもしれないけど、うん、まあ、全体の形を見てもらおう、うん、いい感じです、こんな感じ、このコート本当にいいよな、形が綺麗に、うん、いいと思います、はい、出ます、はい、こんな感じかな、うん、で、フライガールの、はい、中のね、主役、うん、主役ね、はい、はい、レオパード柄のフード付きワンピースが26,400円になってまして、はい、一応このキャメルと黒地と、はい、白黒ね、白黒、うん、一応2色ご用意あります、うんうん、いいねこれね、はい、なんかもう着るだけですぐ出かけられる楽ちんな感じ、ね、完成するし、ね、でもおしゃれ、おしゃれだよね、お出かけ着になります、何よりやっぱり被らない、ブランドとしては被るけど、うん、街中で被らない良さってあるね、そう、この半々の潔さ、うんうん、あとすごいリーズナブルなのに特別感がある、うん、やっぱり、うん、ブランドの持つ強さってそういうことでしょうか、綺麗、うん、ですよね、はい、あとはこのコート、うんうん、25,080円になりますね、はい、うん、ね、このコートは本当に評判良い、うん、なんかこれのデザインがやっぱりちょっと綺麗ですね、うん、追加追加でこれいただいたけど、メーカーさんもこれがラスト在庫って言ってたね、うん、最後の本当に最後の1枚になります、あの前回のゲリラライブでものすごい好評いただいて、メーカーさんにいろんなところから取り寄せてもらって、でこれでもう取り寄せできませんって言われました、あ、すごいっすね、はい、反響がラストラスト、うん、気になられたらぜひぜひいらしてください、うん、ありがとうございます、いいですか、はい、え、中島さん、先ほどのジレに戻ってしまいますが、もう少し季節が、なんだこれ、深くなってきて、うん、その上に何か羽織るとしたらどういうのがおすすめですか、おそらくね YK さんの、うん、中に少しあったかみの、うん、あ、ちょっと出てもらっていい、うん、でもアームホールのアームの栗がものすごい大きいので、うん、中にあ、冬がほらもうちょいこの上に何を羽織ったらいいかっていう、お持ちのコートがあるじゃないですか、うん、2色ね、超ロングのそうマレーラの、うん、そっちで全然大丈夫だし、あれですっぽりがくれると思います、うん、ね、うん、その前にこれがもうほとんどコートを代用してくれるから、そうです、ね、中を厚くしながら、うん、で激寒の日とかね、めちゃくちゃ寒い時はこれをあのね、お持ちのコートを重ねてもらえれば、マレーラの極上のね、極上のアルパカちゃん、2色ほど買っていただいて、大丈夫です、大丈夫ですよね、大丈夫です、はい、大丈夫です、あ、女王出てきますよ、交代します、うん、はいはい、ありがとうございますはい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 、はい、さあ、琴樹くん学びなさい、女王に、学んでいただくものは、トイレって間違えて、そうそうそう、わかりますかね、あの見てらっしゃる方、誰もわからないと思いますね、はい、これあの先週ご紹介したフォッシーさんの、はい、うん、その子をコーディネートオリジナル、この、うん、このスカートの黒バージョンなんですが、はい、その子普通に着たいのはつまんないから、そうつまらないかなと、うん、巻き込んでドレープ、そうですね、ドレープを最近シマークが提案しているドレープをちょっと、はい、どうでしょう、使いましょう、入れてみました、って、うん、ただ、うん、ちょっと年配の人、うん、いや私が言うのも変ですが、うん、年配の人だとスカートをめくれてますよって、うん、言われてしまうかもしれないので、いや誰が相手でも言われますよ、ね、お気をつけくださいませ、はい、はい、今ここにあのコルセットベルトをしてるんですが、うん、かっこいいですね、そこに巻き込みました、うん、ね、うん、単純なあの着こなしなんだけれど、ちょっとしたそのひらめき、はい、そうですね、それと巻き込むっていうね、はい、この
なんて言うんだろう、本当ラップ状に使うような感覚、はいはい、重ねて着る感じのね、あのまさにミルフィーユその子の。そうですね、はい、それでこういうふうに柔らかくて、うん、レーヨン、はい、柔らかいからできるんですよね、はい、これが普通の生地だったらやっぱりこういうところがとんがっちゃって、うん、はい、そうですね、あまり綺麗にいかないと思うんですが、はい、このスカートならではの、うん、このしなやかさがあるスカートならではの着方かなとは思います、はいはい、うん、いや、かっこいいですね、はい、ちなみにそのニットのニットはカーディガンだけど、はい、ティーラベントですね、かっこいい、かっこいい、はい、うん、でやっぱりこれも割とこうフィットする感じですよ ね、うんうん、ね、はい、うん、ビタビタで着てほしいですね、そうそうそう、こんな感じになりますけど、うん、これもお色違いがありますね、はい、色違いも着てみてもらっていいですか、お色違いは、うん、スポーティーなトップスをエレガントよりに着こなす、さすが女王、あ、そうですね、うん、それは狙ってました、これちょっとスポーティーですもんね、うん、これはスポーティーなんだけどエレガントです、あの形が綺麗なので綺麗ですよね、いいですか、ここでちょっと脱がせていただきます、ね、はいはい、ニットいいでしょう、むちゃくちゃいいですよこれね、今やもう、ね、あの死滅しているような感じのね、ボディフィットのカーディガンだけど、ね、これが新しいのよ皆さん、うん、こっちがグレー、うん、こんな感じ、かっこいい、どうでしょう、あくまでも上をフィットさせるときは下は少しゆったりとか、ね、フレア大分量で着るとちょっとモードこだわってますけど、うん、モードの世界へあの案内できますからね、皆さんもね、感じですよね、これ個人的にはこっちの配色が好き、この、ね、うん、スカートいいですか、はい、合いますかね、うん、このスカートをめくって脇でつるっていう感じ、はい、このぐらいの着方、普通に楽しんでもらえる、こうやって、うん、両方やってみてもいいって、そう、うん、さっきどう、うん、こんな風に、うん、うん、それはそれで楽しいね、そうですね、はい、だからここに入れてるだけなので、はい、はい、どこ入れても平気ですよね、そうです、そうです、そうです、うん、でも後ろはやらない方がいいと思いますちょっと間違え、そう、完全にトイレ、そう言われちゃうから、うん、そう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 、ニットいくらでしょうか、はい、このニットは 35,200円です、はい、ちょっとアップで見せてもらっていいですか、見えますかね、まあ、一つ一つ見てください、こちらもティーラベント、はい、抜かりはございません、しっかりとかっこよく、ダブルジップですね、うん、でこれはこの編み地ハイゲージで毛玉にならないです、あ、なれ、はい、なりにくいでしょうね、はい、これ、この編みじゃならないです、はい、ならないそうです、こんな感じですね、かっこいいですよね、で、うん、やっぱりピタッとしてるからあったかいですし、上に何でも着れる、綿花芯、はい、それとそれがこの上にはどうかは分かんないんですが、プルオーバーありますよね、はい、同じデザインで、そうですね、これ、うん、本当にニットいいですよ、で、グレーの、うん、ちょっとシンプルな、かっこいい、かっこいいですよね、これもまたかっこいいですし、皆さんね、ちょっと自慢したいけど見たことないと思うね、これかっこいい、うん、シマーク、あのティーラベントでもそう、シマークでも毎年やるんですけど、これいつもね、11月ぐらいに上がってくるんですよ、で、今までもっと目付けがすごいあの多くて値段ももっとしてたんですけど、これは黒とかね、なんかもう少しあの色でしたよね、そう、展示会の時にティーラベントの社長にこれ早くあの上げてくださいって言って、あ、そうなんですね、それで例年より2ヶ月ぐらい早くこれはあのできてきたんですよ、あ、そうなんですね、はい、すごくいい感じです、ね、かっこいいですよね、うん、かっこいい、これにジャケットとか着てもいいし、はい、あのまた言うでしょう、何しましょうって、いやいや、うん、そう、何しましょうの、よく思いつきますね、さすが女王って、いろいろ思いつきますよね、いやいや、あのね、私あの女王の自慢してもしょうがないんですけど病気ですそれで本当に毎日なんかね騒いでるよね、あ、これいい、あれいいってだって楽しくないですか、うん、楽しいですよ、考えてる時は、うん、もう他のこと何も考えませんからね、うんうんうん、そう、本当にこれから病気の
コーディネート見てくださいね。いやいやいや、これ、これいいのよね。これもいいんですよ。これは割とあれなんですよ、はい、マレーラの、うん、あのニットのストールなんですが、うん、18,700円で、うん、ちょっと待ってください、すごいあれが出てきた、あのちょっと待ってくださいよ、はい、素材は何でしょう、これですか、はい、綿がね多いんですよね、綿、はい、そうですよ、綿カシミヤで、はい、綿が90、はい、カシミヤ10、はいはい、だから最高です、肌触りもすごくいいです、グレーと白が効いていて着こなしバッチリ、ニットタフタ生地のスカートの上に着たいです、あバッチリです、いいんではないですか、ね、かっこいいと思います、タフタスカーブワーンって広げたね、うん、そうそうそう、膝丈からそうロングまでね全部、いいです、いいです、むしろプワーンってした感じで着てもらうと楽しい、エレガントなものとちょっとね、はいはい、組み合わせると、はい、普通こういうちょっとスポーティーに見えるものって、うん、デニムで合わせたりパンツ、はい、パンツで合わせる方多いと思うんですが、はいはい、ちょっとスカート、うん、そうですね、さっき言ってたんですよね、うん、あのタフタのねロングで、うん、そうそう、それがちょうどなくてね、うん、そうそう、あと合皮のねティラメントのね、そうそうそう、黒のねイレギュラーヘムのね、それでいいですねって言って、でも女王はこの変態コーディよ、うん、これ面白くないですかって言って取り上げたのがこちらになったという、はい、スタートはもうバッチリです、はい、いいと思います、はい、ファッション人生の厚みが違いますよね長いですもんだ、ね、もう5000年狂ってますからねファッションに、そうそう、それでこれもニットなんですが、はい、やっぱりあの割と大きく使って、サイズはかなりこう細身に上がっているので11号の方までですかね、そうですね、うん、そうですね、ね、何でもないんだけどこのストールと、ストールですよね、はい、かわいい、あと手袋、いいグローブと言いましょうかね、 ありますね、はい、これとお揃いなんですよね、はい、これも2号店は出てしまってないんですが、うん、はい、1号店にあります、はいはいはい、これを買っていただいた方、このニットとこのスカートのこのコーデもお似合いそうよね、そうですねはい、でこれが、14,300円になります、はい、黒、はい、うん、こんな感じでかっこいい、いいんではないでしょうかね、うん、バッグとかはバッグねフルフル、はい、ちょっとごめんなさい、うん、ニットストールがポイントアップですよね、そうですね、うん、フルフルライブの面白さ、やだな、思いつきで勝手に振っちゃってます、思いつきで勝手に持ってきました、うん、いいじゃないですか、この瞬発力ね、大事なのはね、こんな感じパッて振られた時パッとひらめく、これがやっぱり引き出しの多さですね、こんな感じで、うん、かっこいい、もうカジュアルでやってみました、うん、片っぽグローブ入れてみましょうよ、はい両方入りました、外れるんだったら両方入らない、入らないですね、片っぽ入れてみましょう、はい、かっこいいね、こういう人いた、また同じ答えになる歩いてたらみんな振り返るし、こんな感じ、何、いやかっけーになりますね、そう、高そうな色のマフラー、そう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 、その通りでございます、この色は何色、高そうな色、そう、はい、これね、高そうな手袋、そうそ そういいチャコールグレーですよ、はい、でもチャコールグレーみたいな高そうな色、ね、高そうな色、ね、そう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 、こうちょっと高くしながら、はい、やるといいかな、ね、これはいいですよね、うん、みんなかっこいい、うん、形が取りやすいもんね、個人的にはそのぐらいも、ね、高くして、うん、そうですそうです、はい、いいと思います、ね、ここにボリュームを持ってくると全体の下の分量がいきますよね、そうですよね、負けなくなる、やっぱり下に持っていかれちゃうと上が寂しくなってくるから、はい、そのぐらい厚みを持たせると下の重みというか分量に対して負けが来ないから、そうですよね、トータルのバランスが絶妙になります、やっぱりバランスって大事ですよね、基本、うん、一番おしゃれの、はい、基本です ね、 そうですね、バランスがとにかく大事です、ファッション、うん、おしゃれ、いかがでしょうか、はい、冬が待ち遠しいマフラーしたいですねってしたいですよね、こういう素敵なものだったらしたいですよね、うん、ねえ、ねえ、はい、もうなんかできる、だって麺だもん、まだできないでしょ、 T シャツと思えばいい、ね、
はい、こんな感じで。マフラーとストールはね、あのまだ早いけど、うん、そのニットジャケットは切れます。これは大丈夫です ね。はい、大丈夫です。綿カシミヤなので、あと何か着るものなかったですか？今ね、うん、ないかな。もう一つ何か着てって、さっき言わなかったでしたっけ？あ、違うの。やめた。あ、やめたのね。やめたというか、うん、あの、はい、さっき使ってしまったので、うん、そうかそうか、はい、はい、同じも。でもこれかっこいいな。いいですよね、うん、これはじゃあどうかな。あ、ありがとうございます。余談ですが、ことき君も切り返し早くなったんですよって。わー、すごいじゃん。はい、素晴らしい、最高の褒め言葉。おい、固まんないよ。ありがとうございます、うん、ありがとうございますぐらい言いなさい。ありがとうございます。はい、こんな感じで。あ、かっこいい。はい、あら、もしかしてこのイメージも湧いちゃうね。ほら、どう？うん、あ、いいと思います。いいですか？はい、うん、こんな感じに。それって、そのニットカーディガンとかジャケットアピってません？アピってるかな。ね、ありますよ、またまたね。いや、かっこいい。そう、こんな感じで、うん、これも何にでも合いますね、はい、先週からバンバン来てますけれど、このやっぱり丈なんですかね、うん、丈とこのボリューム感、うん、上がぴったりなものには本当にいいと思います、うん、ミルフィーユその子、今日はスカートをミルフィってみましたね。そうですね、パンツの上にね、はい、うん、そんな感じです。今日は特にこのコーディネートのポイント、このスカート、オーソドックスな、はいはい、真下にね、ドレープが で、ね、あのできるスカートなんですが、このまんま、そう、特にヒップとか腰を気になさる人にこのスカートをおすすめしてるんですけど、真下に落ちて綺麗っていうのが特徴なんだけれど、この素材感、柔らかさゆえに、分量ゆえに、先ほどのね、はい、あの女王の着こなし、はい、こういうドレープを作ってあの履いていただくっていうのを見ていただける時間、うん、今日がこの着こなし、ちょっと特におすすめしたいです。はい、そんなところでしょうか。はい、はい、いいですかね。はい、裾のグレミエがいい感じ。はい、あ、そう来られた。アイヤーですね。アイヤーですよね。はい、そんな感じです。まんま、いいです、まんま素敵ですね。はい、そんなところです。ありがとうございます、はい、はい、ありがとうございます。はい、じゃあ今日もご覧いただきありがとうございました。ぜひたくさん新作入っているので、はい、お店にもお越しください、はい、お待ちしてま す、はい、てます。ね、今日は特にいろいろ入ってきたね、デザイン性の高いものまで、ね、うん、うん、あの自由が丘ライブは水曜日、自由が丘ライブどうする、月曜水曜、あ、月曜のつもりでいたけれど、どうしましょう。水曜日にしよう。あのほら、オリジナルが間に合うかもしれない。ああ、オリジナルいつ頃の、あ、でもあれか、土曜日に使う、水曜日の方がそのままできるんですね。そうだね、俺ができるから水曜日にしよう。水曜日、俺わざわざ行かなくていいから、うん、じゃあ自由が丘ライブは水曜日です。はい、はい、ね、スカートを持ち上げるこの発想はできないですねって、うん、あのぜひね、あの、でも簡単だから、うん、そうです、そうです、はい、厚手のタイツを履いてるか、まあ、はい、スパッツ、レギンスの類とか、はい、できれば当店シマークのオリジナルのこの超ハイテンションのパンツ、はい、履いていただいてればもう粗相の心配が全くない、ないですね、うん、あのちょっとまくるドレープをちょっと作って着るっていうことを楽しんでほしいです、はいはい、こういうここ綺麗に、はい、誰よりもどこよりも早いですよ、このドレープを意識していくのは、うん、ね、はい、堂々とやるのが、そうです、うん、はい、そうですね、本当本当、こそこそやってるとダメですね、はい、そうですね、はい、はい、はい、じゃあ今日もありがとうございました、はい、ありがとうございました、はい、ありがとうございます。 This is the fashion、 ファッション、はい、ありがとうございます、ありがとうございます。今日も楽しかったです。ありがとうございます。宮本さん遅い、遅い、ティーラメントね、いろいろ、そう、遅い、ダメダメ、ね、ほらほら、ね、ティーラメントいっぱいね、今日着させていただいたんで、はい、ダメじゃん。ありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、そんなところですか。はい、よかったです。